成田発の旅客便を増便すると発表した。タイで感染急増。それでは現在バンコクはどのような状況にあるのでしょう。こんにちは。人生に楽しい旅を、すみやきです。今日はタイ行き格安航空券の2月のスケジュールが発表されましたというテーマでお話しさせていただきます。これまでもこちらのチャンネルではタイへのノービザ渡航についていろいろとお話しさせていただきました。来年の初旬あたりからタイへのノービザ旅行が実現しそうですよね。以前の動画でタイへ行く飛行機の安いチケットを紹介させていただきました。その時点では2月のスケジュールはまだ出てなかったんですが、格安航空券の2月のスケジュール発表されましたので、そちらお伝えさせていただきます。2月のスケジュール来たなという感じでタイへ行く好材料となると思いますので、ぜひご覧ください。ただ、もう知っている人もいると思いますが、コロナのこと心配ですよね。現在、タイでもコロナの新規感染者が見つかっている状態です。現時点で入ってきている情報をお伝えしますので、来年のタイ行きどう行動していくかの判断材料にしていただければと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のことや旅のこと、また最新情報いろいろお伝えしています。これからもいろいろ役立つような情報を配信していこうと思いますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今回は、まずはチケットのこと、その次にコロナのことをお話ししていきます。それではまず最初にチケットのことをお伝えします。こちらの記事をご覧ください。12月21日の記事になります。ZIP Air は成田・バンコク線のうち成田発の旅客便を2021年2月1日から増便すると発表した。増便後はバンコク発も含めて1日1往復週7往復運航するということです。ですので2月からは毎日成田からバンコクへ行き帰りの便が就航することになります。現在、現地タイ発の片道のみ運航しています。1月の9日からは成田発タイ行きの旅客運航も開始します。最初は土曜の週1便のみの旅客便として運航をします。残りの6便に関しては貨物便として運航する予定です。バンコク行きの運航スケジュールは成田を午後4時40分に出発して午後10時にバンコクに到着。成田行きのスケジュールはバンコクを午後11時30分に出発して翌日の午前7時15分に成田に到着する、そういったスケジュールになります。バンコク到着が夜遅くなりますのでホテルの手配などお気をつけいただければと思います。1月9日からは格安航空券で成田からタイに行けるようになります。しかしこの時点では土曜日だけ週1便という感じになりますが、2月からは毎日運航する予定だということです。また、この ZIP Air の航空券を取るためのホームページなんですが、前回の動画で概要欄にリンクが欲しいという、そういったご要望をいただきましたので、今回概要欄に ZIP Air のリンクを貼っておきますので、ぜひご確認ください。それでは次、コロナウイルスの話題になります。BBC から12月21日になります。タイで感染急増、過去最多、海鮮市場で数万人検査というタイトルです。新型コロナウイルスの感染者急増が長期間確認されていなかったタイで、過去最悪の感染流行が発生している。タイでは20日までに国内最大の海産物市場、マハーチャイ市場で数百人の感染者が確認された。政府はこの市場があるサムットサコーン県でロックダウンを実施。市場労働者は自宅待機が命じられている。ということで、ここ最近タイでのコロナ新規感染者が急増しだしているということです。この経緯に関しても書いてますのでそちら読みます。今回の流行は、エビを販売するタイ人女性が17日、ウイルス検査で陽性と判明したことがきっかけだった。これを受け、女性が働くマハーチャイ市場で大規模なウイルス検査が始まった。保健省によると、翌18日には4人の感染が判明。20日には感染者は689人に上った。同省はエビ販売業の女性に国外渡航歴はないとし、感染源の特定を進めているということです。サムットサコン県では来月3日までロックダウンと夜間の外出禁止が続く。このサムットサコン県というところなんですが、どこにあるのでしょうか。ちょっとそちら見てみたいと思います。バンコクとどれぐらい近いのか見てみたいと思います。それではサムットサコンを見ていきましょう。こちら東南アジアの地図ですが、ここにバンコクがあります。地図を拡大していきます。
はい、こちらにあります。こちらがサムットサコーンになります。距離としては、こちらにこの縮尺で20キロと出てますので、だいたいこの20キロの2倍ぐらい、40キロないぐらいかと思いますが、それぐらいの距離のところにこのサムットサコーンというところがあるようです。それでは次、タイ大使館のホームページからになります。まず、サムットサコーン券のニュースになります。制限措置について書いてあります。サムットサコーン券について、12月19日から1月の3日まで以下の施設を閉鎖する。中央エビ市場、娯楽施設、教育機関、運動場、ムエタイ場、その他多くの人々が集まる施設、こちらの施設を閉鎖するということです。この期間、食堂についてはテイクアウトのみ営業を認める。なお、病院やホテル内及びショッピングセンター内の飲食店の営業は引き続き可能とする。この期間の午後10時から翌朝5時までの外出制限について協力を要請する。外国人の同県への出入境を禁止する。タイ人の同県への出入境についても事前にサムットサコーン券に届け出ることというような制限になっているということです。それでは現在バンコクはどのような状況にあるのでしょう。こちらも大使館のホームページからになります。参加者の多い、参加者の距離が密になるようなイベントは当面控えるようにお願いしたい。感染の危険性が考えられる施設や活動としては、娯楽施設、ムエタイジム、各種市場である。これらの施設や活動をはじめとして、物理的距離の確保やマスクの着用といった防疫措置の徹底を改めて呼びかけたい。公園は引き続き営業を続けるものの、密になることを避けるようにお願いしたい。寺院も宗教行事の自粛をお願いしたい。年末年始の各種イベントの自粛を求める。年末のカウントダウンイベントなども中止になってきているということです。バンコク当局関連の行事は全て中止を決定したところ、民間にも協力をお願いしたい。仮にそれらイベントを実施する際は、保健当局から許可を取り付け、防疫措置を徹底した上での実施をお願いする。ということなので、現在は中止しなければならない。そういう形ではなく、なるべく中止するようにお願いしたいというところのようです。バンコク内の官民すべてに対し、少なくとも向こう14日間、可能な限りワークフロムホームをお願いする。ワークフロムホームというのは在宅勤務のことになります。教育機関について、サムットサコン県に距離的に近い区内に所在する学校については14日間の休校、つまり年明け1月の4日までの休校を決定した。他のバンコクの教育機関についても不要不急な試験などの実施を避けるよう指示済みである。ということなので、サムットサコン県はロックダウン。そしてバンコクもこれ以上感染が広がらないように緊急の対策が現在取られているところのようです。このコロナウイルスの感染が増えるか、それとも止めることができるか、それによって来年の大気の状況も変わってくると思いますので、まずは2週間というところだと思います。1月の4日あたりにどういうような状況になっているか、来年の初めくらいには落ち着いていてくれればいいんですが、そうすればこのままノービザでの待機、それも予定通り進んでいくと思いますので、また状況を追いかけつつ、このチャンネルで最新情報をお伝えしていきたいと思います。いつもいいねとコメントありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。